こんにちは、さてろです。こんにちは、ゆいです。今日はですね、2019年の12月31日大晦日ということで、さとゆいのカウントダウンは何をしていたとっていきたいと思いまーす。実はですね、僕らもう付き合って4年、笑わないの。笑わないの。本当にさっきオープニング撮ってる時にということで始まりましたがってこういう戦いが起こってたからこうやって下でもう導入が全然できないじゃんということで僕らですね実は4年付き合っていたんですけれども何ちゃんと喋っていや言ってなかったのに踏まれたんだけど実は一度もですねまだ一緒に年越しをしたことがないんですよ1年目は何だったっけお前がバイトの友達と一緒にえ沖縄に旅行してたのはいつあそれだお前じゃねえかよ最初お前じゃねえかよで次がヒロくんがバイトのそう俺がそのバイトをアルバイトしてたからもう大晦日忙しいんですよだから大晦日アルバイトしてて3年目はそうだお前が去年群馬に帰ったんだそうだよだから俺一人でここで年越ししたんだもんねでも電話したもんね電話来ただろうということで4回目が初めての年越しということで何かしますしない掃除するもうこの動画の次に出る動画でちょっとあることをしててその中で晩ご飯は食べちゃったのでやることがないといえばないんですけど今から何しますかこれから君はじゃあ撮影一本するんですねその間僕は何もできないんでじゃあまあいつも通りゲームでもして君の撮影が終わるのを待ってますよちょっと三脚で俺の足を固定しないでください。いないで。ねえ。動けないじゃん、これ。繋がれた犬みたいになってる。はい。じゃあもう僕音聞こえなくなるんで。よろしくお願いしまーす。ねえ。何？ということで、ゆいさん頑張ってください。僕も頑張ります。はい、ということで今ですね、11時43分になりました。あれからだいぶ1時間ぐらい経ったんですけれども、まだゆいさんはお片付け動画を撮影しております。ね、年明けちゃうよ。仕方ない。仕方なくないよ。年明け、年越しの瞬間初めてなのに、こんな形でいいんですか、迎えて。乾杯みたいなやつないんですか？あ。もう飲んでるし。俺も飲んじゃったけどね。いや、ちょっと年越しの瞬間だけはちゃんとやろうよ。ジャンプしようぜ、ジャンプ。出た。ゆいさん大変だよ。あと5分だよ。2019年残すところあと5分です。掃除は一旦ここら辺でやめにして、僕と年越しの準備をしませんか。何準備するの？乾杯ぐらいはしたいよね、やっぱね。でも僕はおしっこがしたいので今からトイレに行ってきまーす。急げ急げ。急げ急げ。はい、戻ってきました。ちょっと面白いとこから撮ろうかな、今日はじゃあ。よいしょ。あ、すごいこのアングル、面白い。どうしよう、なんか落ち着かないな。しっかりと年越しの瞬間を動画撮りながら迎えたいので、そわそわしてしまいますね、なんか。飲み物を持ってきました。こちら、スミノフアイスとスミノフアイス、ワイルドグレープ。どっちがいいですか、ゆいさん。ほら、上見て。ほら、上見て、上。いいよ、そういうのは。ねえ、やばいやばい、チュー。どうすんの何すんの何しながら年越すのねちょ待ってこれ時計見なきゃ分かんないじゃんちょあはいはいせーのハッピーニューイヤーあげましておめでとうございます乾杯2020年1月1日になりましたピント合わないかな0時00分でございます。ということで。笑顔が溢れる日にしたいです。笑顔溢れる一年ですか？うん。もう笑顔溢れる一年になってるんじゃないですか？笑顔溢れてないの毎日の生活の中で。おこにも、すねも入ってる。そういうのがあってこそ、笑顔が引き立つというものですよ。怒り、悲しみ、苦しみ、頑張り、そういうのがあって、笑顔というものが輝くんです。人間笑顔だけじゃね、きっと幸せには生きていけないんですよ。何にも聞いてない。ひろくんは？今年は、そうですね。まあ、変わらずに頑張っていきたいっていうのもありますけど、里家でいろんなことしていきたいですかね。まあ、去年も同じようなこと言ってたけど、多分俺は一人では何もできない人だと思うので、これが、ぐっと稼ぎです。
すげえ遠いけど。誰の動画って感じよ、これ。で、多分カメラめっちゃ遠いから大きい声で喋らないと聞こえないと思うんで。じゃあ、年も明けたということで、イリさんの片付けする動画まだ撮ってるんですけど、撮り終えたら初詣でも行きますか。近所の神社にね、今まで行ったことなかったけど、一応この地域に住まわせていただいてるものとして、土地の神様にお参りしに行きましょう。まあ、ゆりさんの動画でも言ってますけど、2020年の、まあ、頭ですね、1月の末に、ビッグプロジェクトが、里ゆりビッグプロジェクトが控えておりますので、もうあとね、ちょこっとで完了するんですけど、そのワクワクするものをお楽しみにしていただければと思います。あ、結婚じゃないよ。結婚じゃないですからね。じゃあ早く片付けしよう。もう今年も変わらねえわ、元旦から。こんなだよ、俺らは結局。片付けしよう、早く。ちょっと、行くよ。ねえ。うわ、出たよ。完全無視だよ、この女。行くよ。ほな、行きましょうか。撮れるかな、なんか。もしかしたら写真だけかもね。はい、ただいま帰ってまいりました。写真はね、こんな感じです。はいはいはい。ということで、なんかいろいろね、 お味噌汁とかお雑煮とか配ってて、それをいただいてまいりました。ごちそうさまでした。で、なんかね、その新年早々なんですけれども、おばあちゃんがね、こう初詣で倒れちゃったみたいで、救急車来てたね。でもなんか意識あるみたいだったから大丈夫そうだったんですけど、どいてくださいみたいな、ストレッチャー通るんでどいてくださいみたいな感じで、すごい騒然とした幕開けになりましたが、どうですか、初詣初めて行きましたけど、二人で楽しかったね。だから僕は結構ちっちゃい頃から毎年ね、家族とかでちゃんと行ってたので、あの年明けてすぐの夜中にこうみんなワイワイしてる神社に行って甘酒飲んだり、お味噌汁もらって飲んだりっていうのは結構まあ当たり前のことだと思ってたんですけど、ゆいさんちは行く風習がなかったんでしょ。なんか下町感すごいあったけど、初めてだったんでしょ。わかんない、記憶がないだけかもしれない確認しといて、あの群馬帰った時にお母さんに明日聞いとくわ。うん、ということで元旦なんですけど、僕はまあ別に特に予定がなくて、ゆいさんはなんか帰るんでしょ。2020年変顔で今日の動画をお別れしたいと思います。それではせーの。いや、いいですね。俺が2でゆいさんが0、どっちになるかなって思ってたんですけど、2と0、2020ということで、バイバイ。